ハウルの動く城のですね、語られてないんだけども見たら丸わかりなプロット、時間順に並べたものです。このプロットを見れば絶対ですね、わかりやすくなります。上から読んでいきます。ハウルの動く城、時間順でですね、プロットを整理するとどういうふうになるのかですね、これもまあスクリーンショットを撮って、楽しんでください。1番、隣の国、魔法使いが王国を作る。魔法使いが魔法王国を作りました。で、王子が魔法使いだから、まあ、王家が魔法先進国です。で、2番、ハウルの叔父、魔法書を書きかけて死ぬ。これがプロットで大事なところです。どういう意味かというとですね、これあのハウルのですね、子供時代の家にタイムスリップして、ソフィーが行くシーンの見た目です。見た目を見るとここに文鎮があって、で文鎮にハウルの城についてる砲台とかハウルが好きなものが基本的に全部あるんですね。だから僕最初これハウルの持ち物だと思ってたんですけど、年齢が合わない。ハウルはもうまだその時にですね10歳ぐらいの男の子なんですよ。ところが机の上、書きかけの草稿って書いてる。草稿というのは何かというと、出版を予定しているけどもまだ出版されてない原稿のことを草稿っていうふうに言うんですね。つまりこれはハウルが言ってたように死んだ魔法使いのおじさんの遺品なんですよ。なので魔法使いのおじさんは何か魔法の本を書き書いて出版する前に死んだんですね。だから出版する前だから書いてた原稿が草稿ってやつです。で、なんで原稿を書いて未発表のまま死んだのかっていうと、おそらくおじさんを殺した犯人は隣の国の王家なんですね。で、理由は魔法を出版しようとしたからですね。魔法を文字にして出版しようとしたから、そういうことをさせると自分たちの国の優位性がなくなるから妨害工作として殺されたんだろうと。この結果ハウルっていうのは隣の国を憎むようになると。これ抑えないとダメなんですよ。なんかハウルって誰を憎んで誰と戦っているのか分かんないんですね。ハウルってこう途中まで見てたらどっちの味方なのか分かんない。サリマン先生の敵なの味方なの、それとも隣の国の味方なのって言って、よく見ると誰彼かまず全部攻撃してるんですよ。あれは何でかっていうと、自分のおじさんを殺した隣の国も憎いし、自分を縛ろうとしているサリマン先生も憎いというふうなことで、周り全部が敵になっている状態なんですね。で、それは時間軸でいうと、まずハウルのおじさんがあの魔法書を書きかけて死んでしまったという部分を抑えないとちょっと分かりにくいですね。ハウルはまあ隣の国を憎むようになると。3番目です。これもですねストーリーに出てきてないんですけども、国王ですね、ハウルの国の国王が隣の国の隣国の魔法を警戒してサリマンに王立魔法学校を作らせると。ハウルは入学します。4番、星が落ちた夜ですね、カルシファーと契約した夜、ハウルは星の子を助けて、契約すると。で、ここポイントなんですけど、ソフィーによりその星の子はカルシファーと命名される。実は星が落ちてきてハウルと互いのなんか心臓を共有してですね、契約した時にソフィーはハウルとカルシファーに聞こえるようにハウル、カルシファーと呼びかけてるんですね。で、私はソフィー、必ず見ないであなたに会う、待っててっていうふうに言うんですけども、あれあのカルシファーとの契約発動中なのでカルシファーにも聞こえちゃってるんですよ。だからカルシファーとハウルがちゃんとソフィーの方を目線送って見てる描写が入ってるんですね。だからあの段階で実はソフィーもあのカルシファーとの契約の一部に入ってると。だからカルシファーという名前が付けられたんだっていうのをちゃんと書いてるんですけども、あのそういう順番で並べてくれてないからなかなか分かんないんですね。で、5番、力を得たハウル、サリマンより逃亡です。サリマン車椅子に乗るほどのダメージ、これは後のですねサリマン先生のハウルに対する憎しみで分かるんですけども、ハウルはですねカルシファーと契約して力を得たから王立学校から逃亡したんですね。で、もちろんサリマンさんはそれに対して逃亡させないようにするんですけども、その結果なんでサリマン先生が車椅子に乗ってるのかという描写があるんですね。あれも別に雰囲気を出そうとしてやってるんではなくて、その後のハウルとの確執とかを見ると、ああここの戦闘で少なくともサリマン先生はそれぐらいのダメージがあったんじゃないかなというふうに考えると、割とお話がつながりやすいというふうに思います。で、このサリマン先生もまあね、描写する時本当にいつも一筋縄でいかないですよ。ソフィーが来た時にハウルはこのままではいけません、あの人は困った人ですっていう時にずっとこのね持っている杖で顔を半分隠しながらとか喋るんですけども、本当に悪役は顔を隠すという法則でですね、サリマン先生悪大ことしてる時はなんかね杖でね
なんか見てる人間の視界を遮りながら話す。多分あれは杖を動かしながら軽くソフィーに暗示の魔法をかけるという作用もあると思うんですけど、何よりも悪そうです。すごいんですけども、まあ、このサリマン先生が車椅子に乗ってるのもハウルとの第一次戦闘の結果ですね。まだですね、6番です。50年前ある生徒が、女性の生徒がサリマンから逃げて荒れ地の魔女になると。6番ですね、サリマンのムスカ化、つまり胡椒を作ったり人を犬にしたりするというふうなことが暴走し始めて、魔法強化無力する科学研究がこの国で進み始めた。7番ハウルは魔女を誘って惚れさせて逃げると。荒れ地の魔女を自分から面白そうだと近づいて誘って惚れさせて逃げる。これで恨みを買うことになります。で、以後同様のことを女の子に対して繰り返しするようになると。8番サリマン隣の王子を魔法で襲撃、王子をかかしにすると。これを僕サラエボ事件って書いてるんですけど、基本的にハウルの動く城というのは第一次大戦を書いてる話なので、サラエボ事件でオーストリアの皇太子が襲われたり、それが戦争の結果になったように、もともと今回起こっている戦争というのはサリマン主導によるですね、その隣の国の王子、割と多分最強の魔法使いの一人だったんでしょう。これをですね、呪いをかけて無力化することによる、まあ、電撃作戦の一種だったんだと思います。で、隣国との戦争9番始まる。これが第一次大戦ですね。サリマンハウルの魔法力を取り戻そうとすると、まあ、第一次大戦ですからハウルがですね、最終的に戦う時に国同士の総力戦っていうのを見せて、次にその下を見ると兵隊たちが塹壕戦戦っているのが見えるんですね。だから悪夢のようにいつまでも終わらない国同士の総力戦、潰し合いの戦争の第一次戦争が、大戦があそこで行われたのが分かります。指輪の導きでハウルソフィーと会う。これもね、本当にね、気がつきにくいんですけども、ハウルとソフィーがですね、初めて出会うシーンなんですよ。ソフィーがですね、兵隊の兄ちゃんに誘われて困ってるところにですね、やあ待ったってハウルが出てくるんですけど、そのハウルが伸ばす右手、肩にかける手でですね、この指輪が赤く光ってるんですね。で、このハウルの持っている指輪が赤く光る時とか青く光る時というのは、お互いを呼び合ってる時だけなんですね。だからこれ、ハウルにとっても運命の出会いなんですよ。昔自分と、もう覚えてないぐらい遥か昔、私はソフィー、いつかあなたに会いに来ると言ってた女の子にやっと出会えたんですけども、ハウルは全くそれに気がついてなくて、ただ単にナンパしてるんですね。ただ指輪だけが知ってて光ってるっていうふうなことを見てる人に教えようとしていると。なんかね、そのハウル自体もそのソフィーが運命の人だというのが気がついてないっていうところが、まあ、ロマン、宮崎駿のちょっと分かりにくいロマンチックなんですけど、まあ、そこまで気づけたというふうにおっしゃるんですけど、これね、コンテでもごく自然に指輪光ってるって、赤く光るって書いてるだけなんです。だから僕も本当に見落とすところだったんですけど、なんか変だなと思ってたら、ちょっと待てよと、この指輪が光る時っていうのは絶対にお互いが呼び合ってる時って法則あるじゃんと思ってやっと気がついたんですけども、ハウルの動く城のですね、プロットです。時間順、ここでようやっと本編があります。ポンポロンポロンポンポロンポロン、花びらの白い色は恋人の色、ふるさとのあの人のふるさとのになった瞬間にすっごい泣けてくるんですけども、